Hey there, everybody, this is Shago, and welcome back to more Happy Dimension Neptune, the rebirth of Frost. Before I start off on the events in the way, there's stuff to get in the other places. Off screen, I have obtained, equipped Neptune and Plutia with their new weapons, which turns out I actually bought previously and never actually equipped in the first place, so yeah, I ended up buying those a second time. So yeah, I'm an idiot, I bought things twice. I also bought a couple of I think it's a studded anklet or something like that. I'll have to go check in a minute. So it should have done it whilst I was in the shop here. But yeah, the there's a new thing for Kampa. Alright, we'll get the new thing for Kampa. Hopefully I'll equip it maybe, I don't know. But yeah, it's the studded bracelet. I thought it was the armlet. Yeah, I got the studded bracelet. There's one on Neptune, there is one on I did get three. I was going to do it on Ver, but I kind of want to keep her stats as they are. I mean, it raises defense, but it lowers more things and I kind of want it to, so yeah, I may actually equip it. I'm a new pattern, which I'm probably going to get in this episode, so yeah, there's that. I'm going to finish out of the way in the towns. I mean, there's still new things in the inbox and last station, but that's the CPU blog, and all that is just basically backstory of the relative towns and the relative countries themselves, and I don't want to be bothering with that, I'll be honest. Anyway, back to the Wii for cutscenes and stuff, I suppose. And a chirp event, because why not? ここまで来れば大丈夫です。やったです。町に着いたです。ほらね、やっぱり信じて正解だったでしょ。周りにも追ってらしき人たちはいないようですし、どうやら完全に巻いたようですわね。さて、無事に逃げ切れたことですし、あなたたちにはある人に会ってもらいます。それが私たちを助けた目的？はい。まさかルイの女神が先回りしてこの町に来ているというわけではありませんわよね。外れではないのですが、そのあたりは答え方にちょっと迷いますね。やあフィナンシェ、久しぶりだね。素敵なお嬢さんを2名も連れているように見える。彼女らが以前君が言っていた例の。はい、教会に追われていたところをなんとかお連れすることができました。なるほど。私の名前は、そうだな、兄とでも呼んでくれ。こちらは弟。弟さんです。不思議な名前です。本当の名前ではないよ、コードネームのようなものさ。ねえ兄者。ああそうだとも。ところで、メガネの似合う金髪のお嬢さん、あなたのお名前を我ら兄弟に教えてはいただけないでしょうか。まあ素直な方ですのね。私はベールと申しますわ。ベール、なんとも慈愛に満ちた豊満なる響き。ぜひベール様と呼ばせてください。ええ、構いませんわ。ではピンクの髪のあなたの名前は何というのですか。私です。私はコンパって言うです。コンパさん、まるで天使のような豊かな響きの名だ。
私、初めて名前を褒めてもらったです。私、ネプチューヌ。私はアイエフよ。フィナンシェよ、これからこの方々はあの方に。はい、少し複雑かもしれませんが、それでも力になってくれると思うんです。では僕たちも共に行こう。レディーをエスコートするのは紳士の役目だ。コンパさん、さあこちらへ。ありがとうございますです。ベール様も私とご一緒に。この辺りは滑りやすくなっているので気をつけてください。あら、お気遣いありがとうございますわ。ねえ、アイちゃん。ネプコ、あんたも気づいてた。あの二人、私たちのこと無視してるよね。絶対、コンパとベールだけひいきしちゃってさ。何のつもりかわからないけど、久しぶりにカチンときたわ。ごめんなさい。あの二人は胸の大きな女性しか眼中にない少々特殊な兄弟なので、どうか気を悪くなさらないでください。なんだと？ここに来て胸で差別？なんなのよこの大陸は。許せないよ、アイちゃん。ネプコ、私が許すわ。変身でも何でもしていいから、あの二人をギャフンと言わせてやるわよ。オーケーだよ、アイちゃん。あ、ん？どうしたのよ、ネプコ。ちょっと、そこの二人、待ちなさい。この声は、な、あのチンチクリンがいなくなった代わりにナイスバディなお姉さんだと。これが私の本当の姿よ。我ら兄弟、未熟ゆえに見た目の豊かさしか見抜けなかったことをお許しください。あの、名を何と申されますのでしょうか。ネプテューヌよ。ああ、なんと甘美なる響きの名前だ。まるで心が洗われるような、まるで女神のような名だ。てか、おいネプコ、裏切るの？ごめんなさい、アイちゃん。これも私の姿なの。本当に大丈夫なんでしょうか。ベール様、まるで女神のような素敵な名だ。女神だけどな。ネプテューヌという名もまるで女神の名を冠しているような素晴らしい名前だよ。女神だけどな。アイちゃんがすっかりやさぐれてしまったです。ところで、これからどこに行くんですか？そういえば、女神のような美しい女性に目を奪われ、すっかり忘れてしまっていたよ。女神だけどな。大きいことは罪だね、アニちゃん。小さくて悪かったな。端的に説明しよう。我らはレジスタンスだ。レジスタンスというのは分かりましたわ。けれども、何に対してのレジスタンスですの？それはもちろんルイーの女神、ホワイトハート様に対するレジスタンスさ。なんですって？ああ、わかるわ。
ホワイトハート様も貧乳でしたもんね。どうせ胸のない女神様を下ろして、自分たち好みの胸の大きな女神様を祭り上げようって魂胆なんでしょ。はいはい。ネプネプ、アイちゃんのやさぐれ具合がひどくなっているです。ごめんなさい、アイちゃん。私が裏切ってしまったせいで。アイちゃんの予想そのままでしたら、私としてはまんざらではありませんわよ。もう、それは本当ですか。あなたのためなら我ら兄弟は地の底までお供いたします。この二人に説明させると面倒なことになりそうなので、私が説明しますね。ルイは他の三つの大陸とは異なる独自な文化を持つ、子供も老人もみんな笑顔の絶えない平和な大陸でした。しかし、ここ最近になってルイは他国侵略のために武力を強化するなど、かつての笑顔あふれる大陸とは程遠い過激な軍事国家へとなってしまったのです。まさかあのルビーがそんなことになっていたなんて。もちろんそんなの私たち国民が望んだことではありません。すべてはホワイトハート様の独裁政治によるもの。だから私たちはかつてのルビーを取り戻すためにレジスタンスを結成したんです。アイちゃんは知ってまして？どうせ私は小さいですよーだ、小さいですよーだ、小さいから何だって言うのよまだダメージが残っているみたいですわね。ヘプネプ、アイちゃんがひどくなる一方です。思っていた以上に気にしていたのね、アイちゃん。アイちゃん、いい加減にしないと、私、アイちゃんのことを嫌いになってしまいますわよ。え？クールでかっこよくて、そしてたまに見せる可愛らしい一面が好きでしたのに。腐った魚のような目をしたやさぐれたアイちゃんなんか、私のアイちゃんなんかじゃありませんわ。私の情報によれば、ルイが武装を始めたのはここ数ヶ月の間。なんでもある日突然人が変わったかのように、ホワイトハート様が過激な方になったみたいよ。ま、私の情報網にかかればこのくらい朝飯前ね。さすがアイちゃんですわ。なんという変わり身の速さなの。ネプコもそろそろ変身を解いたら、いざという時に疲れて変身できなくなっても知らないわよ。それもそうね。一体ホワイトハート様に何があったんです、フィナンシェさん。それは私たちの口から説明するより、これからあなた方に合わせる方に聞いた方が早いと思います。さあ、ちょうど着きましたよ。失礼します。こちらが先日ご説明した強力な助っ人の方々です。今忙しいの悪いけど帰ってもらって。せっかくの助っ人ですよ、無限に返すわけには。ここは私の部屋よ。いて何か文句ある？こちらにおられるのはレジスタンスのリーダーであり、ルビーの女神であるホワイトハート様ことブラン様です。なんだって？わけのわからない状況すぎて、ネプネプが変な顔になっちゃったです。
ないわね。騒ぐなら外で騒いで。なんとなくですが、状況が飲み込めてきましたわ。フィナンシェ、このブランが本物なんですわね。はい、その通りです。なになに、ベル、どういうこと？一人だけわかってずるい。私にもわかるように説明してほしいです。ベール様、本物ってどういうことですか？一度に質問されても。フィナンシェ、あとは説明してくださる？いや、ここはベール様のために私が説明しよう。コンパさんのために僕も補足するよ、アニちゃん。なんだ、あなたたちもいたのね。しかし、改めてベール様と比べると我らが女神の胸はなんと貧相で嘆かわしい。何か言った？いえ、何でもありません。いつになったら話が進むんだろう。結論から説明すると、この国は偽物のブラン様に乗っ取られてしまったのです。コンパさんたちが教会であったであろうブラン様は偽物、宣教師のコンベルサシオンが化けた姿さ。コンベルサシオンですって？コンベルサシオンを知っているようなら話は早い。そのコンベルサシオンという宣教師は他者の能力を奪う力を持っており、ある日ブラン様は不意をつかれて奴に女神としての力をコピーされ、そして国をも奪われた。あいつの顔は思い出してもむしゃくしゃする。信用してたのに。それで、つまりあなたたちは国を取り戻すためにレジスタンスを結成したというわけですよね。そうよ。って、ちょっと待って。あなた、どこかで見た気が。それに、そっちの小さい紫色のも。久しぶりですわね、ブラン。ベール、なんであなたが。まさか、ルイは。安心してくださいな。私がルイに来た理由は、アイちゃん、いえ、ネプテューヌのお手伝いとコンベルサシオンに借りを返すためですわ。じゃあ、やっぱりその小さいのは。ヤッホー、ブラウン、久しぶりだねって言っても、私は全然覚えてなくてごめんね。まさか、ネプテューヌがこの国を。ハード戦争で勝つために私を。ストップストップストップ！ややこしくなる前に言っておくけど、私ブラウンと戦うために来たんじゃないから、それだけは信じてほしいな。それに、私記憶喪失だから、ハード戦争のしがらみとかわかんないし、ブラウンとは、ノワールやベールみたいに仲良くなりたいと思ってるんだ。記憶喪失？あなたが。それは私たちが証明するです。そこまで言うなら信じてあげるわ。どうです、ブラン様、これ以上にない助っ人ですよね。確かに、フィナンシェの言う通り、これ以上ない助っ人ね。けど、協力してもらうつもりはないわ。これはルビーの問題よ。他国の女神は帰って。このくらい、私一人で解決してみせるわ。ブラン様。ナプ？何事？この揺れ、どうやら外からのようだ。ブラン様！大変なの！ランダンだ！おひさー！
誰？ランラン豚だから難しいことわからないよ。ネプテューヌ、そのランランは私が子飼いにしているランランとは別人ですわ。え、そうなの？てっきり同じ人かと思ったよ。それで何があったの？教会のレジスタンス狩りなの。ブラン様を差し出さないと皆殺しにするって言ってるの。あの野郎。大丈夫なの？ブラン、フラフラだよ。あいつのせいでシェアが減ったせいけど問題ない。くれぐれも無理はなさらないで。わかってる。とうとう姿を現したわね、女神を語る偽物が。その言葉そっくりそのままあなたに返すわ。相変わらず強がりだけは一人前ね。けどそれも今日で終わり。そこの邪教とともども始末してあげる。来て、キラーマシン。行くのよ、キラーマシン。見せしめにこの町もろとも皆殺しにしなさい。町もろとも皆殺しだと。ナポ、ブラン。てめえ、私だけじゃ飽き足らず、町もみんなも皆殺しにするだと。ふざけんじゃねえ、このカスが。ネプ、ネプネプ、ブランさんが、ブランさんが怖いです。もしかするとブランって普段はおとなしいけど、一度切れると爆発する系だったり。はい、それはもう鬼神のごとく。おいガイア、ごちゃごちゃうるせえぞ、黙ってろといった感じの方です。これが巷で噂の切れる若者ってやつですね。わかります。偽物が何をほざこうが無駄よ。キラーマシン、あとは任せたわ。やりなさい。てめえ逃げんのか。待ちやがれ。てめえが代わりにやろうってのか。望むところだ。ネプネプも変身するです。ベール様もお願いします。アヤイさん、任せてくださいな。何てめえらまで女神化してんだ。言っとくが、助太刀は無用だぜ。まだそんなことを。町の人たちの安全もかかってるのよ。女神としてたとえ他国の国民とはいえ、見捨てるほど非情ではありませんわ。ち、好きにしろ。And so with that, after 20 or so minutes of cutscenes, we actually have Blank in the team, and this is actually the first time we can actually rearrange the pie. I'm actually going to bring Blank in. I'm going to replace Plute, just so you know. And we also have a level 4 EXE gauge, which may or may not get used. I'm kind of concerned with Blank's low level, but her best stats are defense. She is essentially built like a brick house, so I'm pretty sure she can actually survive even at this level. But I think after this video, I'm actually going to level grind this, do some level grinding, so that she is about the same level as everybody else.
This setup means I pretty much don't have a dedicated healer. But, oh well. Let's do this. In case you didn't remember, we're actually fighting a Kelishin, but this is a different Kelishin than before. It's a different colour, and, well, as we all know, different colours generally mean different things. In hindsight, I probably should have set Blank up with her moveset, which kind of didn't do. Oh dear. So since we don't actually start off with any form of the EXE gauge, I'm probably going to have to just grind up the EXE gauge for a little while. Which sucks, because the Rush Attack essentially do pretty much scratch damage to this thing. And the only debuffs I actually have with which I've actually already used already, I believe Blank has initially, I think she has an offensive move and AoE defense, which is actually really good. So basically, you can actually just do a defensive buff. I mean, actually just buff up anyway, because why not? I just think the plan here is probably just going to be between spamming Neptune Break to actually get some damage in, having Vert use Rush Attacks. And Black just doing whatever, really. I kind of want two, so I can use EXE. But I kind of need to see by heart EXE as well, so I may just use that instead of Neptune Break for the moment. And then just do something else. Yeah, well, I think that sounds like not a half bad idea. I'd shut off anyway. Heartbreak, let's go. Yeah, kind of underwhelming, but like I said, Blank's at low level, so why did I do that? I was gonna go and do the other thing. I'm stupid. Ah, that's not good. Just doing those two. Oh well. Vert's gonna have to do some healing next time. Kinda like that item's actually, you have to press the right button for I need the anti-paralysis. Alright, let's move out of the way so it doesn't do that sort of stuff again. Hopefully it'll pick on Blank, because Blank can take some hits. Kirishin's almost dead anyway, so... I don't know why I'm carrying on with the Rush Attacks, but yeah. There we go, another burst down.
promise some more cutscenes after this. So I'm actually going to love you and leave you here. Next time on Hyper Mage Neptunia Rebirth, we're probably going to go after the Fate Blank, I suppose. So yeah, take care, and I'll see you all then. Ciao! ラステーション製だかなんだか知らねえが、ただのガラクタだったな。さすがに女神様3人が相手ではどんな機械もガラクタだとは思いますが、けどまさかラステーション製の兵器まで持ち出してくるなんて。気のせいならいいのだけど、以前戦ったものより性能が上がっている気がするわ。フィナンシェ、あなたは引き続き教会内の動向を探ってちょうだい。特に輸入兵器あたりを頼むわ。くれぐれも気づかれないように。はい、わかりました。そういえばブランに聞きたいことがあるんだけど、いい？何？鍵のかけらってアイテムを探してるんだけど、知らない？聞いたことがないわね。何に使うものなの？どこかに封印されてるイースを復活させるのに必要なんだ。それがあなたたちの旅の目的？うん、そうだよ。でもって私についていろいろ教えてもらうんだ。そういえば記憶喪失だったわね。そうだよ、今時珍しい記憶喪失系主人公とは私のこと。じゃあきっとあの時の戦いが原因で。そして私はコンベルサシオン、いえマジェコンヌに女神の力を奪われていた。マジェコンヌ、あいつの本当の名前。これは女神同士で争っている場合じゃないかもしれないわ。ええ、ネプテューノと旅をして気づいたのですけれど、私たちは互いを知らなさすぎますわ。私たちは一度4人で話をすべきなのではないのかしら。確かに。けど私たちそれができるの？難しいかもしれませんが、私たちはおそらく互いが互いを憎んでいる、生まれながらの宿敵として。けど幸か不幸か分かりませんが、ネプテューヌが記憶を失ってくれたおかげでこうして巡り合うことができましたわ。え、私？やだな、急に話をぶらないでよ。まだ心の準備ができてないっていうか。当の本人はこんなですけど、おかげで戦場以外の場でこうして私たちが顔を合わせられたのも事実ですわ。あのさ、話が難しくてよくわからないんだけど、とりあえずみんなでルビーを救って、それから4人でお話しようよ。みんなでルビーって、あなた何簡単に言ってるの？だってブラン大陸を乗っ取られて困ってるんでしょ。でもってフィナンシェたちも困ってるんでしょ。だったらみんなで協力して助けてあげようよ。みんなで意地なんて張らずにさ、女神は助け合いでしょ。ネプテューヌ、あなた。本来私はあなたやルイを助ける義理などありませんが、マジェコンヌに借りを返さなければいけませんし、ついでに協力して差し上げますわ。みんなお願い、ルイを助けて。私はどうなってもいい。
けど、フィナンシェや国民のみんなだけは。まったくもう、ブランテラ泣き虫なんだから。ほら顔上げて。ルビーもゲーム業界もまるっと全部みんなで救おうよね。うん、みんなお待たせ。情報をつかんだわ。なになに、おいしいプリンのお店でも見つけたの？ルイのプリンなら私も食べてみたいです。私としてはプリンよりもルイのゲーム事情が気になるところですわ。あんたら何のんきに好き勝手言ってるのよ。私豆乳プリンで。ブラン様もいい加減にしてください。で、すっかりツッコミ役が定着してきたアイちゃん、今日はどうしたの？主にあんたのせいだけどね。で、話を戻すと、教会の奴らがラステーション、いえアブニールから今日大量の兵器を引き取るみたいなの。今日これからだと？まあまあ落ち着きなって、ブラン。まだ間に合うなら今から急いで行けばいいだけだって。そうね、急に声を上げてごめんなさい。それで場所はどこなの？アブニールの第二格納庫よ。ラステーションかよ。まあ落ち着いてよ、ブラン。落ち着いてられるか！これ以上あんな物騒なもんルビーに入れられてたまるかってんだよ。間に合うか分かりませんが、取引があるのが分かっている以上、私たちが取るべき行動は一つですわ。妨害ね。妨害なら任せて。昔から誰かの邪魔するのって得意なんだ。さすがネプネプです。きっと通信簿には授業中はもう少し静かにしましょうって書かれるタイプだったですね。嫌なタイプの主人公ですわね。本当に記憶喪失なのか疑いたくなるわね。ネプコのおふざけに付き合ってる場合じゃないわ。急いでラステーションに渡らないと。けど私がここを留守にするわけには。ならブラン様の代わりに我ら兄弟がベール様のお供を務めようではないか。ベール様とコンパさん、そして変身したネプテューヌさんの身は我らが必ず命を懸けて守ってみせようじゃないか。俺らの魂胆は見え見えなんだよ。煩悩の塊はおとなしく留守番でもしとけ。そんな我らは純粋に女神様のお役に立とうとしただけなのに。それではお留守番係が決まったところで早速行きましょうか。あ、ベール様、我らを置いていかれるのですか？お留守番も立派なお仕事ですわ。私たちの帰ってくる場所をお願いしますわ。その務め、我ら兄弟の命に変えても。こいつら見てるとイライラする。気が合いますね、ブラン様。私もです。後で一緒に締めない？喜んでご一緒します。